続いて、先日蘇我の馬子の父の蘇我の稲目の墓ではないかと推定されている古墳が、階段状のピラミッドであるのあるとの大発見がありました。飛鳥説に昔から接してきたアスカリアンには何も不思議はないのですが、はい、古代史学者などは大騒ぎしているようです。飛鳥、はい、ゼミナールではあまり蘇我氏について語っていませんが、はい、蘇我氏とこのエノクのピラミッドと思わしき構造物の関係について飛鳥先生のご見解を伺えたらと思います。はい、まあ蘇我って名前が出てきている通りね、うん、あれ昔の字はあの我よみがえりと書くんだよ、はい、あので蘇我だからね、馬子だったら馬小屋の子だから、これジーザスクライストことなんだね。でみんな分からなかったら簡単にスルーしてるわけだけど、あとんでもないことだよね。で先ほどちょっと続きいくと、あの南朝系いわゆるあの吉野にこもった後醍醐天皇の、子孫をあの、まあ、結果的にいくとあの山口県、はい、後の長州に逃す手引きをしたのが蘇我なんで、はい、蘇我がやってるんですよ。だから本当はこの国ね相当深いんですよ。歴史知れば知るほどねものすごい仕掛けが見えてくる。で、まあ、大内家とか等々あるんだけど、まあ、それはね前の質問だからここまでしときますけど、はい、あ、ごめん、質問にどういうことだったっけ、はいはい、蘇我の馬子の父親の墓ですね、はいはい、墓ね、これがピラミッド、うん、はい、まあ、それが実際その馬子の父親かどうかは別にして、実は蘇我の馬子というのは別名なんですよ。あの小野妹子の、もっと言うと畑川勝の別名なんですよ。みんな同一人物、はい、多次元同時存在なんだよ。でみんなあっと思ったかもしれないけど、まあ、それはちゃんとそういう記録があるからね。で実はここに書いたのもそのうん、その親父だろうというふうに言われてますけど、階段状ピラミッドですよね。はい、そうですね。この階段状ピラミッドっていうのは環太平洋からいくと、まあ、反対あの古代アメリカなんですよ、うんうん、だからあの特にアスカ向こうはナスカ、うんね、だから、うん、連動してますからね。だからあの特にアスカ地方等々っていうのはあそこはもう猿石とかね、まあ、一種のあのチキっていう神にね、これ環太平洋にあるんだけど、後にあのイースター島に行くとモアイになるんだけどね、うん、だからみんなこうお腹を押さえて一緒なんですよ。うん、あとだからあそこはあの巨石、まあめちゃめちゃでかくはないけど、まあそういう意味で言うと特にあの辺りは昔あの水の底で